通行人とかに引けって言って引かせるっていうやつなんですよ。最悪。どうもオカルトコレクター田中俊之です。どうも元仮想職員の下田花です。いやどう、なんか今これ画面ちょっと僕ら見えるようになってるんですけど、だいぶ雰囲気変わったんじゃん。そうね、なんかそれっぽくなったね、あ、よかったよかった。もうこれがだから一眼レフの力ですよ。あ、これが一眼レフの、はい、でこれが、あの来月のあなたの YouTube の収益から引かれますってカメラ代。あ、それは無理なんで。いやいや無理っておかしい。無理っておかしいやんか。マジで結構高いねんで、これは。一眼が。でもそれは勝手に買ったわけじゃないですか。言ったやんか、言ったやんか。言いました、言いました、言いました、ちゃんと。そしたら、お、ええやんって言ってたで。なんかこう腕組んで、お、ええやんって言ってたで。寝てたでしょ。寝てた、え、寝ながらやってたん。おう、まあ、ようなんかあの寝ながらあれやね、なんかごっつ言ってるよね。なんか、いや、わっちゃうわとか言って、なんかよう言うてんな。寝言ね。寝言言うてるけど。でもいいじゃないですか、これ。まあまあ、だからこれで一応、だからほら、100万円の田中さんの、こっち、田中さんの方ね。こっち僕の方でこう。だから200万円。200万円。でも、田中さんのものは特にないよ。いや、徐々に持ってき、あ、落ちてるわ。落ちてるって何？どれ、どれ、どれを落としてるの？落ちてる。みんなから書いてもらってる絵とかあるから。ああ、だから僕、ほら、この男の子が書いてくれたやつ、これ僕貼ってますけど、そうそう、あなたは、じゃね、じゃね、あなたはあれどうしたの？もう、どこに行った？じゃね、もう部屋が、いかついぐらい汚れてて、だから、アプスーさんが泊まりに来た言うても、無理やって言ったもんね。あ、もう？寝られへんから。そんな状態なん？ああ、そう。でも桂さんのも俺持ってきてたし。ああ、桂さんのやつこっちね。アイリで見てる。映ってるこれ。ちゃんと映ってる。アイリがかく、アイリで隠れてるかもしれない。うっせえやん、映ってるこれ。ああ、そう。徐々にみんなの、あ、そうですね、絵とかね。まあまあ増やしていきましょう。飾っていきましょうよ。ねえねえ、それはやりましょう。ていうか、じゃあ、はい、復帰じゃないですか。あ、そうそう。いや、本当に、本当に助かりました、マジで。で、めっちゃありがとう。な、全部嘘、失踪でしょ、あれ。なんでやねん。なんで。もう編集が嫌すぎて。いや、もう。ほんまに、ほんまに、なんかその、まあこれね、もう 99% の人はだいたい冗談やとか言うんやけど、本気にしたりとか、本気で怒る人おるからやめたな、もう、そのキャラ。いや、やめへんよ。ほんま、なんか、あれ僕、もうわかるやん。山優さんのさ、あの動画の僕編集したやん、一発目のやつ。あの時になんか言ってたけど、あ、下駄もう死にますみたいなことなんか言って、お客さんがちょっと本気で怒ってたって言って。そうそう、各地方で、あの帰らぬ人となりましたってずっと言ってたよ。だから笑いが起きひんだよ。いや、もうやめろってだからやめとけ言い続けな。いやいや、もうここだけでいいやん、別にその周りに言わんでいいやん。ここでそれ言ったらええだけど、ええっていう感じで、何この人みたいな。違う、え、マジで。いや、やめとけ。だからもう、あの僕の母親も見てるから。あ、そうか、悲しむから。ほんま、そお母さん見てある、じゃあ今日はね、まあ、一発目で芸太君から言ってくれます。あのね、実はこの、こう復帰する前にね、やろうかなと思ったけど、ちょっとね、あの要は社会情勢的にできなかった話があるんで、それをしようかなと思って。要はあの今ほんと最近ですよ、あの元首相がですね、銃撃されたでしょ。ああ、そうですね。要はじゃあ日本のね、その、まあ歴史の中でですよ、まあ昔もあったんかなみたいな。でそれがもう何十年とか100年ぐらいとか、あの明治大正とかじゃなくて、もっと昔、で、なんかそういうのあったんかな。要は火縄銃とかでね。え、そんな昔。そう、火縄銃ぐらいの時代にあったんかなって調べたら、あのね、ありました。お、しかもあの不思議大百科で何回か取り上げてるんですけれども、この要は狙撃事件ですよね。狙われたのは織田信長なんですよ。あー、やっぱ暗殺未遂がそうあったっていうのが、あのこれ記録として残っていて、まあ織田信長もやっぱりそのほら、この前のあの鳥越城主のさ、あのなんていう、そこのね、お城も全部あの、ね、殺して。そうやね、ま、周りの村ね、7つやったっけ、8つやったっけ、なんか忘れたけど、富山県やった、富山県の村全部全滅させて、みんなあの首を切るっていうのを、やるぐらいの人やから、まあ、それやっぱ命も狙われるわけですよ。だから多分本当にずっ
とそういうのにこうある意味怯えながらというか、はいはい、やっぱ意識しながらやったんやろうなっていうのがあるんですけど、これ時代で言うとね、元気元年っていうんですよ。あのまあ本当にこう元気の元にあの亀、亀ね、亀で、それで元気元年、1570年だそうです、これ。ほう。で、金ヶ崎の戦いっていうのがなんかあるみたいなんですよ。僕教科書で学んだのか学んでないのか全然覚えてないんですけれども、うん、その時にですね、織田信長、まあ織田の勢がですよ、あの備前やから今の福井県ですよね、うん、でそこに、こう進軍するわけですよね、うん、なんですけれども、その織田信長の方の軍の浅井家っていうのがいて、その浅井家が裏切るんですよ。離反するっていうね。ほう、はい、でそれによって、じゃあ織田信長さんはさ、うわーって言ってまたガーってこう要は逃げ帰るみたいな感じ、うん、まあ、その時に要は徳川家康とか、もうすごいビッグネームですけど、まあ、その時は同盟軍なんで、まあ、その徳川家康さんの方でもこうバックアップしながらとか、あともう一つは木下藤吉郎、あ、秀吉、そうそうなんですよ、もうやっぱりその、うん、当時から、織田信長のね、もうあれなんで、うん、ゾーリーこうやってやってる、そうそうやってるね、うん、あれ日吉やったっけ、なんか名前すごい変わってますよね、うん、あ、そうなんや。信長ですね、岐阜県の岐阜城に行くんですよ。そこは自分の勢力地なんで、はいはい、そこまでまあ逃げ帰るわけですよね、でその岐阜城に行くまでの間、近江の国、まあ、近江と伊勢を結ぶ、うん、まあ、道がいっぱいあるんですけれども、やっぱその道もね危ないんです。要は帰りしないにまたやられるかもしれない、もしかしたら潜伏されてるとかあって、道選び重要なんですよね。でここかな、いや違うな、ここかな、いや違うなっていろいろ考えた結果、まあ、南側にあるですね、千種街道っていう、まあ、道がありまして、これ別名千種越えって言われるんですよ。ああ、じゃあ山なんや。そうなんですよ、あの要はいわゆるそういう峠越えみたいな道なんで、うん、まあ、だから普段では使いたくないですよね、うん、まあ、でもそういうのがあって、まあ、ここへ行こうかって言ってそこの千種越えをするわけなんですけれども、その時に織田信長は千種越えをするなってこう、あ、誰かがそう、まあ、いうふうになった人がいましてですね、でそれで杉谷善寿坊っていう人、もうこの人がある意味今回のこの話の主役なんですけれども、その人が信長を狙撃します。ほう、はい、でこの杉谷善寿坊なんですけど、あの本当にね、素性全然わかんないんですよ。あ、そうなんや。正直わかんないんですよ。あのまああの辺なんで、まあ、甲賀の国の例えばの忍者だったとか、うん、あと杉谷城というのもあるから、まあ、そこのお城の人だったとか、なんとかだったとか、もしくはもう通りすがりのヒットマンだったとか、もういっぱいいろんな説あるんですけど、うんうん、ただ名前がね善寿坊なんで、お坊さん関係なんじゃないかなっていうのは結構有力な説なんですよ。ほう。善寿坊という名前ですから、うん、まあ、いわゆる僧侶、うん、であの辺って和歌山の方とかやったら、あの根室衆っていうのがあるんですよ。あ、忍者、忍者というか、あ、まあなんか傭兵部隊もみたいなもんですよ。あの僧兵ってやつです。ほう。お坊さんのその僧侶の僧に兵で僧兵で、その根室衆っていうのがいて、あ、和歌山には根室寺とかあるんですよ。へ。で関西もあの僕88箇所回った時に、ね、根室寺って多分あったと思うんですけど、うん、あ、四国やろ、四国あるある、そうあるでしょ、根室寺って香川の、あ、そうそう、香川やったっけな、あの牛鬼がおるとこや、あ、それや、うん、それや、うん、まあ、まあそういうのもあるから、まあ、根室衆だったんじゃないかとか、であの同じく和歌山にその西下衆っていうのもまたいて、あ、それも僧兵なの、うん、まあ僧兵みたいな、傭兵、鉄砲傭兵みたいな、あ、まあ、そういうのがやっぱり点在してるから、うん、まあその人やったんちゃうかとか言われてるけど、うん、もう実際分かんないですよ。まあ、なんとなく名前でお坊さん関係、まあ、多分僧兵なんちゃうかなって言われてるんですけど、その狙撃するときね、距離がね大体12、3件って言われてるんですよね。でこの件ってなんかよう分からんでしょ、うん、で僕ねこれ分かるの、なぜかというと葬儀屋さんで使ってた単位なんで、1件2件1件がこれ、あ、手伸ばしてこれ1件170とか80とか、うんうん、まあ、なんか正式には一応なんか 1.81 なんとかメートルなんか言われてるらしいんですけど、うん、これ1件だから、あの葬儀屋さんの時に、あのじゃあ祭壇じゃあの3件でとか4件でみたいな感じでやってた、この1件なんです。それがだから12、3件なんで、うん、多分20数メートル、22、3、4メートルぐらい、まあ結構距離あるよね。まあ言うてもな、だから25メートル走ぐらいの距離のわけでしょ、うん、でそれを火縄銃で狙うんですよ。
で、火縄銃って弾丸じゃないですか、うん、で今の銃ってなんかこうとんがってて、でしかもあの中にはライフリングっていうんですか、うん、あのこうガーってなってて、こう弾がこう回転するようになんか作ってるんですよね、今の銃って、うんうん、だからまっすぐ飛ぶんですけど、当時のって弾をピュンって飛ばすだけやから、うん、もうブレるんですよ。だそういう意味ではもう精度がもうそもそもすごく悪くないし、しかも雨降ったらとか火縄銃だから、うん、日本の気候とか湿気多いしとか考えたら、当時でめちゃくちゃ斬新な暗殺方法らしいですね。どういうこと？その要はその火縄銃で狙撃するっていうこと自体がめちゃくちゃ斬新、うん、当時要は刃物であったりとかそういったものでいった方が確実なのに、うん、まあ、あの狙撃ということをやったと。結構不可能に近いんや。そうで、じゃあこれ信長公にね、うん、じゃあまあ実際その歴史として信長公それで倒れたって聞いたことないじゃないですか、うん、で当たってないんやなと思うでしょ、うん、当たってんすよ。え、当たってんの？ただかすり傷って言われてます。え、でも当てたんや。当てた。全地方2発2発も撃ったっていうふうに一応記録では残ってて、でそれでその一発がかすり傷。やるな全銃。いやすごいでしょ。でもだから多分めちゃくちゃ火縄銃の多分名手なんですよ、はいはい、おそらくですよ、その距離でそれで、しかも動いてるわけやし、しかもその緊張状態じゃないですか、うん、まあまあ多分だからなかなかのその腕を持ってる人なんと思うんですけど、うん、じゃあその杉谷全銃砲をね、うん、まあ狙撃しました。まあでもかすり傷でした。その後、うん、逃亡生活。うわ、追われるんや。いやもうそらそうでしょ、うん、やれんかったし。やれんかったし、で信長公でしょ、もう探せやー言うたでしょ。そらもうめちゃくちゃ誰やー言うてもうグワグワーってなったでしょ。そらドクロで酒飲むねんて。そうやで、あのなんか雅な器よ。それ本当に言ったかどうか分からへんけど、うん、っていうぐらいの人やから、もうそらもう探しまくれって言うたでしょ。でやっぱりその自分が狙われたということに対しての報復という意味でも、うん、やっぱりその犯人は探したいわけで、で当時の近江の国、まあ近江ですよね、うん、で高島郡堀川村っていう今の滋賀県高島市ですわ、はいはい、にある阿弥陀寺っていうお寺があるんですよね、うん、そこで発見されます。え、捕まった？全自捕まったんよ。もっともっと行けよ。いや、あのまあだいぶそれはもう逃亡生活したと思うけど、その時は近江の磯野一正という、まあ、その武将に生け捕りにされるんですよ、まあ、だから信長のまああれつながっている人なんですけども、はいはい、でその後、まあ織田家なんね、織田信長の織田家に引き渡されて、側近の菅谷長頼っていう人ね、これ織田信長の側近の人、うん、で、もう一人、羽振重政っていう人、まあ、この人は、うん、家臣の人なんですけど、うん、その二人にまあ壮絶な尋問を受けますね。壮絶な、いやそれは当時やから、それはもう当時やから、こちょこちょとかじゃないの、羽で。いやもう、いやもうそれはもうご褒美になるかもしれへんで、逆に逆に、でもうそんなんじゃないやろね、うん、あのそこまでの絵者は詳しくは書かれてないですよ、うん、まあでもそれは壮絶だろうなと、うん、で結局まあ最終的にですね刑罰を受けることになるんですけども、当然死刑なんですよ、まあ、当然ね、基本、うん、もうそうなってきたら、うん、でただこの刑罰がですね、まあ、最も重いって言われてたやつなんですよ、うん、当時。でそれが何かというと、うん、怖い、ノコギリ引き刑っていう。で聞いたことないですか？あのあれじゃん、竹とかで作ったノコギリじゃん。あ、素晴らしい。そうなんですよ、竹製のノコギリで切りにくいやつやろ。そうだ、要は人をあの、まあ、縛ったりとか箱に入れたりとか、まあ、とにかくして、うん、でそれで地中に埋めるんですよ。でこう顔だけが出てるっていう状態にして、で竹製のってのがポイントなんですよね、これね。鉄じゃないんですよ、竹製のやつを置いて、例えばその、まあ、被害者の人とか通行人とかに引けって言って引かせるっていうやつなんですよ。最悪。でこれ何がきついかで、うん、じゃあ通行人でよ、うん、そのなんかいてね、で急に引けって言われてさ、引かれへんやん。言ってぶっちゃけた話、イエーイやったーって言う人ってな、通行人でもまあおらへんねん、そんなん言うたって、うん、やばいやつ、まあ、やばいやつはたまにおったかもしれへんけど、うん、でも織田信長を狙撃したっていうわけやから、うん、まあ、これはちょっと僕の推測なんですけど、うん、でその結構強めに、まあ、引かなあかんぞってその通行人で ね、 圧ね、歩いてたらやっぱ圧もかけられてもするやろって、うん、でやっぱりまあ引くじゃないですか、うん、でもそれでもねギーとはできへんのよ。だから
ちょっとあもうこれでありがとうございましたって言って帰っていくわけですよ、うん、通行人は。だからそれは余計に苦しいんですよ、生き地獄、余計に苦しいね、うん、それはそれで。だちょっとずつちょっとずつやられて、なんかあの3日とか4日とか5日とかね、うわなんかそういうふうにも言われてたりとかするんですけれども、うん、まあただこれは要は江戸時代ぐらいにもうなっていくと、なんか形骸化してて、うん、そのまあわざわざ本当に引いたりはしないようになっていたっていうような文献もあるんですけど、ただこれ当時なんで元気元年なんで、うんまあ、実際やってたやろなっていう。でそれで見せしめもあるし、ね、そう見せしめももちろんあると思います。でそれで杉谷善十郎は命を落とすということが、まあ、これ実際にありましたよって話なんですよ。善十郎でこんな感じで、まあ、いわゆるその狙撃襲撃みたいのがねあるんですけれども、うんまあ、これ現代にねちょっと最後ね今日ビュッとこうちょっと戻してですね、田中さん東京駅に、うん、いわゆるその殺人現場というか、うん、いうのが残ってるって知ってました？え東京駅？そういや僕もよう行くし、うん、田中さんもよう行ってる。よう行くで、よう行くでしょ、新幹線よう乗るでしょ、うん、東京駅の丸の内の南口、はいはい、これが新幹線とこですよ、はいはい、新幹線の切符リマンとこ絶対行ってると思うんですよ、うん、あそこの床、はい、まあ大体白い感じでねこう綺麗な感じなんですけど、はい、よう見たらね、うん、これぐらいのね六角形のね、なんかその形のがねポンってあるんですよ、うん、床にえあるんですよ、ほんまにそこだけ。ほうこれ原元首相が刺殺された場所なんです、うん、そんなんあったっけでしょ、うん、知らないでしょ。あこれ実際にあります、東京駅に。あ六角形の六角形のね中がこう床に埋め込まれてます。へえ、それはここで亡くなりました、ここで亡くなりましたっていうのがちょっと驚きなんですけど。あそうなんや。であともう一つは、うん、これも元首相の浜口さん、うん、同じように六角形の、ね、やつがこう床に埋め込まれてるんですけど、また、はい、そこはあそこではなくなってはないんですけれども、いやもうあなたの未来の運命決まってるやん、もう落ちてるやん100万円のやつ。ほんでそのせいで不思議大百科の絵も落ちてもうたやん、これ。おちょっとおいちょっと割れてるやん、ちょっと。ちょっと今日はもうこれでいくから。いやそうです、いやこれ皆さんこれあれなんですよ、四国の時の書いてくれて、ね、そうそう不思議大百科1周年おめでとうってね、うん、絵を描いてくれて、これが割れましたね。ちょちょ、不吉な不吉やね。で、その方はですねそこで銃撃されたんですよ。じゃあやっぱ亡くなってんの？まあ最終的にその病院の方で、ね、亡くなってしまってるんやけども、まあ、だ東京駅もそういうのをね実は保存してるって、あんまり知られてないんですけど、で今度行ったら見てください、うん、ぜひ。ああちょっと見るわ、はい、本当にあるんで。へえ、はい、っていう、まあ、ちょっと狙撃の話ですけどね、うんさせていただきました。昔からあんねんね、やっぱりね。でもなんかこうやっぱこっから未来ない方がいいね。おお、まあ全部俺がなくすけどな。おおかっこいいね、うん、かっこいいね。でも落ちたで。でもいや落ちてない。いや分からん。怖。この状況でそれ言われるの怖。ということで本日は皆さんご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。本気にしたいとか本気で怒る人なんかやめたな。もうそのキャラ。